ベッシャーシャースジェンと申します。はい、ということで改めましてジンと申しますんですけども、僕昔から言ってるんですけど、大好物が麺類、その麺類の中でもパスタの中でもたらこスパゲッティが大好きなんです。たらこスパゲッティを今回は作りたいと思うんですけども、今回はですね、たらこスパゲッティ、たらこ大量に入れてみた。1人前に対してその量なんかってたらこを用意しました。1234房と1234房と1234房、計14個のたらこを全部入れていきたいと思います。14個もたらこ入れたら多分相当つぶつぶなパスタができると思うんですよね。僕大好きなんですよ、つぶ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 大好き。もう 何が何でもつぶつぶ大好き。タピオカも好きだし、とびっこも好きだし、ししゃもも好きだし、まあ、たらこも好きだし、いくらも好きだし、すじこも好きだし、めちゃめちゃつぶつぶ大好きです。ジンです。やっほー、みんな息してるということで、台所に今送ってきました。台所に来ましたんですけども、まぁ、ちょっと今回はですね、たらこめちゃめちゃ使うということで、たらこスパゲッティに欠かせないものがあるんです、僕の中で。それが、生クリームに。はい、ということで生クリームをね、入れていくんですよ。僕のたらこスパゲッティの作り方は至って簡単。皮からたらこを取り出し、そしてそのままボウルにタバコをビシャッと入れて、そこに生クリームでってやって、茹で上がったパスタにジャッ、完成完成、これだけです。まあ、先にちょっとお湯温めていきますか。どんくらいでいいんだろうな。1人前だったから4束くらいでいいかな、じゃあ。うん。1234、うん、そうだね、1人前なんで4束くらいでいきたいと思います。そしてそうこうしてる間にたらこをもがいていきます。まずちょっとお皿出そうかな、どんなもんかっていうのを。いや待てよ、これ見栄え的にここにパスタ入れて、そこに丸々たらこをトントントンと配置し、その上から生クリームを入れるのはうまいんじゃないだろうか。来たなこれ。たらこを裂くっていう、結構この動画ね、長くなりそうな尺の部分は丸々なくなってしまうか、その方がうまいものが作れるし、絵的に映える。そうしよう。待つか。待つ間暇だな。はい、ということでですね、いい感じに茹だってきました。ドゥン。こちら、いい感じに茹だってきましたね。ここに麺をビャッて入れていただきますよ。よし、8分間これ長えな。しっかり茹でるやつやんこれ。長いな、だいぶ早めに食いたかったな。さあ、ここから精鋭ジャッシュですよ。皆さん、この動画の一番の見どころはここだと思います。よしよし、いきますよ。いきます。3、2、1。あー、微妙な感じね。この微妙な感じね。あー、うまくこのパラパラっていく予定だったんだが、微妙な感じね。この、そしてちっちゃ、鍋ちっちゃ、これ麺がもうちっちゃいよ、この家って 1K に10人くらい住んでるみたいな気持ちだよこれ。めちゃめちゃ狭そうだよこれ。ごめんな麺たち、のびのびとした麺できねえよこんなんじゃ。ごめんな本当に、狭い家で貧乏でごめんな。いつか絶対大きい家に住もうな。うわうわうわ、全然つからんやんこれ。ここにどうやら塩とか入れるとなんかぽいって聞くんですよね。別に塩入れることでどうなるのかもそんなによく詳しく分かってないんですけど、塩をとりあえず入れていきたいと思います。鶏まの塩入れたいんですけども、うちに胡椒が残ってたんで、この胡椒ずっとあるんですよ。胡椒ずっとあるから、ちょっとせっかくなんで使っちゃいます。ここで全部使っちゃいます、うん。あーでも多いな全部は。やばいやばいやばい、色がもうすごい変わっちゃってるもん。あっそう、色こっちか。塩塩塩入れないと。塩ねえのか、うちにはねえんだなこれ。やばい、くしゃみがすごい、くしゃみ出そうすぎてやばい。クレイジーソルト投入です。もうパスタのあれがもう真っ黒になっちゃってんじゃん、もう粗挽き胡椒で。大丈夫これ、これくらいですかね。塩胡椒入れたと、もう塩胡椒入れた麺なんです。うまいに決まってる。スープでも作っとるんかくらいの、これ。これ今パスタ作る、これ真っ黒なの分かるかな、これ。すっごい黒いのよ。うわ、すごい、ほら。すごくね、これ。うまそうなスープできてるもんな、これ。うまそうなスープ出来上がっちゃってるもんな。なんかうまそうだな。ちょっとこれに鶏ガラスープとか入れてみちゃったら多分うまいんじゃない？あ、結構入れた。鶏ガラスープなんて入れちゃったもんじゃ、もう普通にうまいじゃないのこれ。スープパスタってやつか、これが。スープパスタいただいていい？絶対うめえじゃんこれ。いただきます。あー、うわ、胡椒が強い。辛すぎるこれは。ちょっと待って、辛っ。胡椒落とさないとやばいな。あ、胡椒辛っ。待って、一回出すか。よいしょー。僕激辛パスタをここに入れ込み、流そうこれ一回。うわ辛っ、辛いぞこれ。お湯で流そう、お湯で。下にすげえのよ胡椒が。よっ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 、しっかり水気を切りながら、はい、切りながら、はい、切りながら、はい、
ゲリゲリながながら。うわすげえ、量すげえ、量やばすぎて笑うんだけど。僕の一人前はこれです。余裕ですよね。ちょっと多すぎちゃった。ここからですから、本題は。ここにたらこを一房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 丁寧にのせていきます。ここからの過程が一番大事だから。一つ二行にしよう、二行に。はい、こちら完成しました。めちゃめちゃうまそう、これ。そしてここにこの生クリーム入れていきます。いきます。豆乳、豆乳を投入。あー、さささささ、うわすごい、これこんなうまそうなことある。うわうわ、喜んでます。たらこ喜んでます。1個丸々豆乳、こちらで完成いたしました。たらこスパゲッティ1人前です。じゃーん。はい、ということで完成したのはこちらですね。改めてすごいね、一人前ですからね、これね。私にとっての一人前でございます。ということで、ではではでは、早速ですね、いつものやついきたいと思います。トゥントゥントゥン、いただきます。あ、やっと食べれます。タラコのパスタが豪快だな、これ。豪快だけど、やっぱりタラコがまんべんなくいってないから、割いていくしかないんだね、これね。うわ、もう贅沢。いただきます。うまぜっと。もう滑りギャグみたいになってるやん。冗談抜きでめっちゃうまい、これ。あのブラックペッパーの粗挽き胡椒の辛さがね、生クリームでうまく調和されてる。よかったー、入れてめっちゃ後悔したもん。あんだけたらこ買ったけど、多分これちょっと足りないね、たらこが。作るのめっちゃ簡単だよ。だって麺入れてたらこ入れて生クリームで普通にバッてかけるだけで、それでこのうまさはやばい。アルビコショウをかけすぎたから水で湯がいたんですけど、その時のせいで麺が冷たいんだよね。でもそれがいいの、冷製パスタになってるんですよ、これが。全てが100点だよ。うまい。うん、これ本当に簡単で美味しいし食べやすいんだけど、ただね、やっぱりね、たらこってね、高いんよね。コスパ的にそんなに良くないのかもしれない。サイゼリアとかだってパスタ200円台で食えるわけでしょ。すごいね。だってこれたらこ1個だって340円くらいするからな。3つでだから、だからもう多分3000円分くらいするのかな、これ。本当にうまい。たらこなんでこんなうまいんだろう。たらこパスタってなんでたらこの皮入れないんだろうね。美味しい部分なのにね。お店とか何どうしてんだろうね。捨ててんじゃないよね、もしかしてね。捨ててたら僕にください、全部。毎年5月にですね、スカイピースは健康診断にみんなで行ってるんですけども、健康診断みんな目標があって、まあ地位とかは標準体重に戻すだとか、たくも痩せるだとか、強くは太るみたいな目標がある中で、俺だけ一人現状維持ってめちゃめちゃハードルの低いのがあってるんですけど、現状維持も大変ですから、こんだけ大食いしてて太らないわけがないんですよ。だって俺普通に普通の人なんだもん。人よりちょっとだけ食うかなくらいのレベルの人がこうやってババって食ってんだから、現状維持だいぶすごい。なので今年は何事もなく健康診断を過ごせたら本当に幸せです。頼む。タラコパスタの一番すごいところって、まあ、美味しいだけじゃなくて飽きないんだね、俺。まあ、相当好きなんだと思う。好きなものがあって食べて食べて食べてずっと同じもの食べていくと、好きでお腹も減ってるんだけど飽きるってところが来るの。だから他のものだったらちょっと甘いものだったら食えるとかになるんだけど、俺は満腹までがタラコスパゲッティで全部いける。好きってことですよ。飽きたな。飽きた、ごめん、飽きたは言い過ぎたかなと思うけど、ちょっと辛い、じわじわ辛いわ。最初は辛くなかったのにどんどん辛くなっていく。100日後に辛くなるスパゲッティや、これ。あー、どうもやりてー、動物どもりが街でやりてー。やりたいんだけどスイッチがどこにも売ってない。今どうもりやるためにスイッチ買おうと思ってる人が多すぎてスイッチが売ってないんですよね。だから俺スイッチ持ってないけどどうもりだけ持ってます。あのワンピースで片足のゼフ、片足のゾフ、無人島に取り残されたゾフとサンジがお金とか金貨めっちゃあるんだけど、無人島だからそのお金をうまく使えなくて助けを待つっていうシーンがあるんだけど、それと一緒。お金があってもご飯は食べれない。僕は今泥棒にあってもスイッチできない。これそういうことなんですよね。え、てかもうパスタないじゃん。てかタラコ余りすぎ。少ないと思ってた、タラコ余りすぎ。すごいな、こんな食って。俺ぶっちゃけ食えないかと思ってたけど、で俺ぶっちゃけ食えないかと思ってたけど、ちっちゃい頃好きなラーメンがあって、それ食べるのがすっごい月一の楽しみだったんだけど、バーって食いすぎてブワーってゲロ吐いちゃったことあるからね。そんなお茶目なちっちゃい頃の僕でした。キツシム、アイムキツシム行って。魚卵に負けんな。タラコパスタのパスタ完食です。
いや、しかしながらタラコがすげえ残ってるから、これはクリオネにでもあげようかなと思ってます。冗談です。まあ、言うてね、タラコすげえ大好きなんで、あのパスタ以外にお米とかに入れてね、パスタタラコを食べていきたいと思います。とりあえずごちそうさまでした。